皆様どうもこんにちは。本要約チャンネルの武見でございます。今回は大津秀一さんの1000人の死を見届けた終末期医療の専門家が書いた死ぬ時に後悔すること25を要約していきます。筆者は終末期医療の最前線で活躍する医師であり、これまで約1000人の死ぬ直前の患者に寄り添ってきました。その中で筆者はこれから亡くなる患者が大なり小なり何らかのやり残したことを抱えているということに気づきます。程度の差こそあれ、みんなが後悔をしているんです。しかしその後悔の程度には人によって大きな違いがありました。単純な話ですが、明日死ぬかもしれないと思って生きてきた人は後悔が少ないです。明日死ぬかもしれないと思う人間は限られた生の時間を精一杯生きようとする人間であり、一日一日を最善を尽くそうとする人間であります。そういう人たちは後悔があまりないわけなんですね。しかし全員が全員そんな人間ではありません。後悔を漏らす人も多くいるんです。そんな中で筆者が気づいたことは、人が人生で後悔する問題というのはそれほど多様性がないのではないかということでございます。要するにですよ、人が死ぬ前に後悔することというのは大体似たり寄ったりのことではないかということでございます。そこで本書のコンセプトは、死ぬ前の患者さんが死ぬ前に必ず後悔することを前もって紹介し、元気なうちからやっておけば良いのではないかということでございます。筆者が出会った患者の中で、先生、私はもう思い残すことがないですよと胸を張った数少ない患者さんたちは、世間一般の人々よりもずっと早くから後悔を残さないような生き方をしてきたように思えました。彼らはいつ死んでも後悔が少ないような生き方をしていたわけです。ですから私たちも、死ぬ前私たちは何に後悔するのかということ、そしてその後悔をしないために今からどうやって生きればいいのかということを、今回の動画で少し一緒に考えていきましょう。私たちの人生で最も大切なことは、死ぬ前に後悔なく生きられたかどうかです。自分の人生に真摯に向き合ってやりたいことを実現できたかでございます。いくら金があっても名声があっても人は皆死にます。その死の直前に自分は後悔なく生きられたと感じられるような生き方を私たちも目指していこうではありませんか。本書では25個の後悔が紹介されていました。その中で特に私が心に響いたもの、私たちの今後の人生に活かせそうなものに厳選して紹介していきたいと思います。それでは本日のお品書きは次の通りです。後悔1、大好きな人にありがとうと伝えなかったこと。後悔2、自分のやりたいことをやらなかったこと。後悔3、自分の生きた証を残さなかったこと。この3つの後悔について詳しく解説していきます。では早速1つ目の後悔、大好きな人にありがとうと伝えなかったことについて解説していきましょう。さて皆様、これが私たちが一番すぐにできて死ぬ前に一番後悔することなのかもしれないと私は思いました。本書に登場するある人物は、昔付き合っていた彼女に毎日心から愛しているよと伝えてきました。この人物のことを皆様はどう思いますか？そんな毎日毎日愛してるよなんていうのは、自分なら照れくさいかなと思う人もいるかと思うんです。特に我々日本人は素直に愛しているというよりも、心に秘めて言わないことを重んじた方が良いという奥ゆかしさなるものを持っております。ストレートに言葉にするよりも、日々の行動とか気遣いなどで示す方が美徳であると私たちは思っているのではないでしょうか。言葉というのは非常に難しいものです。少なすぎてもダメですし、多すぎてもダメでしょう。しかし奥ゆかしさとか照れとかいったもののせいで、自分の気持ちを素直に相手に伝えていない人が多いように思います。少し自分の胸に手を当てて考えてみてください。自分は愛する人に愛してると言っているのか、ありがとうと伝えているのか。筆者は
愛しているというのが抵抗あるならば、ありがとうと言ってほしいと言います。私たちはついつい言葉にしなくても、心で思っていればいいやなんて考えてしまいます。しかし多くの人が死ぬ時に後悔するのが、大好きな人にありがとうと伝えなかったことなんです。ぜひ一度自分が明日死ぬと思って、目の前の大切な人を見つめてください。そうすれば僕たちはもっと言うべき言葉があるということに気づけるでしょう。では次に後悔2つ目、自分のやりたかったことをやらなかったことについて解説していきましょう。さて次に紹介するのが、自分のやりたいことをやるべきだと思わせてくれる後悔です。筆者が死ぬ直前の患者に寄り添う中で、多くの人が言ったセリフがあるそうです。それは、人生はあっという間であったということ。私たちは大抵死ぬ前に、人生はあっという間だったなぁと感じるわけです。そうなると、それまでしたいことができていたのかということで、後悔の量は決まってしまうでしょう。無理に無理を重ね、言いたいことも言わず、やりたいこともやらず、ひたすら他人のために生きる人生は辛いということは誰が見てもわかるでしょう。ここで改めて、他人のために生きる人生は辛いよねと言われれば、うん、そりゃ辛いよと納得するかもしれません。しかし現実はどうですか？あなたはひたすら他人のために無理を重ねて生きる人生になっていませんか？今の自分の状態を正確に把握してください。日本人はうつによる自殺が多いことからも分かるように、我慢をしてしまう民族的性質があります。筆者は、日本人は真面目すぎる、もう少し肩の力を抜いて生きないと息が詰まってしまう、そしてもう少し自由に生きると良いと思う、見えない鎖に縛られすぎているとおっしゃるんです。結局人生は一度きりです。我慢し続けていいことなどこれっぽっちもありません。今の自分を振り返ってみましょう。自分に嘘をついて生きていないでしょうか？自分の本音に蓋をして生きていないでしょうか？我慢し続ける人生になっていないでしょうか？自分に嘘をついて生きてきた人間は、死ぬ直前に必ず後悔することになります。だからこそですよ、転職したいなら今するべきです。新しい恋に行きたいなら今すべきです。世の中に名前を残したいなら今からするべきです。人生はあっという間です。今の仕事が終わってからやろうとか、ちょっと落ち着いたらやりたいことをやろうなどと言っているようでは、結局やれずに人生が終わってしまいます。ですからやりたいことは普段からどんどんやるようにして、他人になるべく迷惑をかけないという前提で、もう少し私たちは好き勝手に生きてもいいのかもしれません。たとえ自由に生きたとしても、我慢して生きたとしても、他人に文句を言われる量というのはあまり変わらないでしょう。だとしたら、自由に生きた方が自分のためになるのではないでしょうか。後悔しない生き方、それは自分を取り戻すことです。やりたいことをやらないと、死ぬ直前に 100% 後悔してしまうんです。ですから、やりたいことはさっさとやるべきであるというのが、筆者が本書で何度も強調していることであります。あなたには目指している夢があるでしょうか？人間には様々な夢があります。しかしそのうちのどれだけが叶えられるのでしょうか？現実はいつだって厳しいものです。若い頃はそれこそ無限に時間があるように感じるだろうし、望めば何者にだってなれる気がします。しかし人生を重ねるにつれて、その万能感は少しずつ失われていきます。しかしそれでも一つだけ言えることがあります。それは、夢を持ち続けている限り、それは叶う可能性があるということです。自分のやりたいことを追求し続ければ叶う可能性があるということです。今諦めてしまえば、その夢が叶う確率はゼロになるんです。死ぬ前に後悔するのは、自分がやりたいことをやらなかったこと、夢が叶わなかったこと、そのこと自体よりも、むしろやりたいことをやるために、夢を叶えるために全力を尽くせなかったことにあるのかもしれません。では次に後悔の3つ目、自分の生きた証を残さなかったことについて解説していきましょう。さて、
自分が生きた証を残したいというのは多くの人が思う希望ではないでしょうか。年を取ると自伝を書こうとする人が多いのも理解できるような気がします。人生とは自分の作品でありますから、それを本として残そうとするのは良いと思います。しかし生きた証を残そうとしてもなかなか体が弱ってしまってからだと難しい場合が多いです。もし残したいと思うなら健康なうちに十分に考えておく必要があるんです。皆さんは自分に問いかけてみてください。あなたは自分が生きた証として何を残したいだろうか。これは人によって全然答えが異なるはずです。例えばお腹を痛めて子供を産む女性は我が子に自分の生きた証を見る場合があるでしょう。つまり特別何かを残さずとも我が子を見ることで次世代へと思いが紡がれていくのを実感できている人も多いかと思うんです。しかし男性の場合は難しいです。女性ほど我が子とのつながりを強固に実感することは少ないからです。つまり子供がいるから自分の生きた証とは捉えにくいんです。生きた証を残したいと希望するのが男性に多いのも普通に生きているだけではなかなかその証を残したと実感しにくいというのも理由としてあるでしょう。多くの人は自分の生きた証を残したいと思っていますが、実際に病気になってしまうともうそのような気力は残っていないので、私たちが自分の生きた証を残さなかったことという後悔から学ぶべき教訓はできるだけ早く人生の総括をしておくべきだということでございます。何も老いるまで待つ必要はないんです。例えば5年ごとに何かしら残せるようにするなどと計画を立て、それを達成できるよう生きておくのもいいかと思います。皆さんは今のうちに何を残したいと思いますか。例えばクリエイターなんかは自分の作品が世に残るというのが誇りかもしれません。作家ならば自分の文章が後の世代に残り、それが多くの人に読まれるということが喜びかもしれません。とはいえ別にここまで大掛かりなものである必要もないでしょう。自分の意思を継ぐものである家族に手紙を残すというケースもあります。言わない語らない美学を持つ日本人は手紙というのは非常に良い方法であります。そこでは気恥ずかしくて言えないことや心に秘めた思いなどを正確に吐露することができるからであります。不器用な日本人には適していると思います。自分はどんな生きた証を残せるのかを健康なうちに考えておきましょう。死期が迫って後悔しないように自らが生きた証を積極的に残そうとするべきであります。それでは本日のハイライトです。今日は特に私が心に響いたもの、私たちの今後の人生に生かせそうなものに厳選して紹介してきました。後悔1、大好きな人にありがとうと伝えなかったこと。後悔2、自分のやりたいことをやらなかったこと。後悔3、自分の生きた証を残さなかったこと。では最後に本書で紹介されている25の後悔を一挙に読み上げていきたいと思います。これを聞いてくださっている皆様はこの25の後悔の中に自分が当てはまりそうなものはないかということを注意して聞いてください。死ぬ時に後悔すること25個。1つ目は健康を大切にしてこなかったことです。病気になる前に病院でちゃんと検査を受ければよかった。病気になる前に自分の体にお金を使えばよかった。このように後悔する人が多いんです。2つ目の後悔は遺産をどうするか決めなかったことです。末期がんなどで治療中に生命保険の受け取りを指定したり、遺産相続の遺言書などを書いたりしても強い薬物を投与しているので裁判などでも本人の意思が通らない場合があります。元気なうちに家族と話し合っていた方が良いです。3つ目の後悔は夢を叶えられなかったこと。多くの人は夢を叶えるために全力を尽くせなかったという後悔を感じるんです。4つ目の後悔は故郷へ帰らなかったこと。多くの人は墓参りに帰らなかったなぁと死期が近づくと幼少期の記憶や故郷の景色や生まれた家のことは本人の心に何年経っても残っているそうです。
終末期は体力が低下し外出が困難な場合が多いので、今のうちに故郷に帰ることをお勧めいたします。5つ目の後悔は行きたい場所に旅行しなかったことです。終末期になると旅行に行きたくても許可が出なかったり手続きが大変だったりして旅行はできなくなってしまいます。6つ目の後悔は美味しいものを食べなかったことです。終末期になると食欲が落ちたり味覚が変になったりするからであります。7つ目の後悔は趣味に自分の時間を割かなかったことです。仕事にだけ大半の時間を費やしてきた人は病気で仕事ができなくなると大きな挫折感を覚える人もいるんです。趣味を持っている人は療養中も趣味を見つけ充実した時間を過ごす人が多いです。8つ目の後悔は会いたい人に会わなかったことです。親友や友人、親戚などに元気なうちに会っておいた方が良いです。9つ目の後悔は自分の葬儀を考えなかったことです。自分の葬儀のあり方は元気なうちに家族と話しておきましょう。10個目の後悔はやりたいことをやらなかったことです。人のために生きることを大事にしすぎて自分の人生なのに自分の人生じゃなかったような気がすると多くの人は後悔するんです。11個目の後悔は人に優しくしなかったことです。成功するためにたくさんの人を犠牲にした、私が関わった人は幸せではなかったと思う、自分のためだけに生きて優しさがなかった、人のために一生懸命になれなかった、このような後悔を抱く人が多いのです。12個目の後悔は心に残る恋愛をしなかったことです。心に残る恋愛が終末期に安らぎをもたらすということが分かりました。来世でもまた会いたい、そんな恋愛をあなたはしているでしょうか。13個目の後悔は結婚しなかったことであります。結婚という形にこだわらなかった、結婚という形で癒しを得ることができるということに気づけなかったと後悔する人が多いです。14個目の後悔は子供を産み育てなかったことです。子供を産みたい、育てたい、そして愛したい、そういうものは人間の本来の一つの本能かもしれません。15個目の後悔は子供を結婚させなかったことです。自分自身の子供たちの一つの形を見届けずに死んでしまうのは辛いです。16個目の後悔は悪事に手を染めてしまったことです。罪の報いで病気になってしまったと後悔する人がいます。17個目の後悔はタバコをやめなかったことです。心血管系の病気や肺疾患のリスクが高くなる傾向があるんです。18個目の後悔は感情に振り回された一生を過ごしてしまったことです。些細なことで腹を立てたりイライラしてしまった、そうして過ごした時間がもったいなかったと後悔するわけです。19個目の後悔は自分が一番だと信じて疑わずに生きてしまったことです。自分の考えが絶対で周囲の意見に全く耳を貸さなかった、そういう人は自分の力ではどうすることもできない死という問題に戸惑ってしまいます。20個目の後悔は死を不幸だと思ってしまったことです。もしも死を不幸なものだけだと考えるなら人生の最後に必ず不幸になってしまいます。それよりも一日一日を充実した時間を過ごすことが大切です。21個目の後悔は神仏の教えを知らなかったことです。22個目の後悔は生前の意思を示さなかったことです。延命治療の方針や事前に家族に伝えたいことなどを話し合っておくべきでしょう。23個目の後悔は残された時間を大切に過ごさなかったことです。残された時間に旅行に行ったり遠い家族に会いに行ったりするべきだったんです。24個目の後悔は自分の生きた証を残さなかったことです。25個目の後悔は愛する人にありがとうと伝えなかったことです。以上25個の後悔を一挙に紹介いたしました。自分に当てはまるものはあったでしょうか。もしあったならば今日から生き方を変えなければなりません。いつ人生の終わりが来るかは分かりません。今自分自身を変える努力をすれば後悔しないように人生を歩んでいくことはできます。諦めていた大事なものを取り戻せるかもしれません。しかし今動かなければ死ぬ瞬間に後悔に襲われるだけです。今から動き出すしか道はないんです。
本日の動画によって少しでも皆様の人生に対する意識が変われば、私はとても嬉しく思います。本日は以上になります。この動画がためになったという方は、私のやる気アップとさらなる動画のクオリティアップにつながるので、高評価ボタンとチャンネル登録どうぞよろしくお願い申し上げます。ではまた次の動画で皆様と一緒に学習できることを楽しみにしております。また次の動画で会いましょう。ご清聴どうもありがとうございました。